家で歌手の花園直道34が8日、東京、目黒雅叙園でバースデーディナーショーを開催した。今月19日に35歳の誕生日を迎える歌園。毎年恒例のバースデーディナーショーで、5歳の時に初めてプロとして立ちました。今年は芸能生活20周年イヤーとなります。たくさんの皆さんの心に届きますように頑張りますと挨拶した。ステージでは花園の魅力である日舞をはじめ、三味線を持ちながらベンチ、ヤーズの楽曲、パイプラインや名曲、シングシングシングを演奏。オリジナル曲、ジョンガラロックなどを熱唱した。さらに10月にリリースする20周年記念シングル、人愛楽、レッド、S ウォークトゥゲザーを披露した花園。人愛楽は、喜怒哀楽の度を取れば、世の中もっと平和になるので、ないかという願いを込めて作ってもらった和を、感じさせる楽曲です。レッド、S ウォークトゥゲザーは洋のテイストを出した楽曲で、和と洋を合わせた20周年記念にふさわしい曲だと思っていますと話した。